人別れる定め、胸を刺す刻め、よどむ僕の気持ちを置いて君は去った何度もキスして幾度も憎んでた。今は涙流れていけ、風の中にいつか聞こえる君の声が僕を励ましてる。いつか強くなるのだから。恋人たちは季節ごとに組み替わる仕組み、それはとどめを刺されるよう深追いせるよう、いいえ二人過ごした日々は未来への扉、そしてまた巡り合うためと君は言った。